取られて飲みますね。決定的な習慣です。ゴミ漁ってる。何やってる。ゴミ野菜。捕まえた。どこ行った。何やってくれてんねん。いやじゃこれ。噛んでるなこれ。この子の仕草は可愛いんだよな。可愛い。これとザ猫って感じ。あとは品がだって気品があるんだって。まずはダルは何でしょう。可愛いんだって。ベジタリアン。入れてあげません。草食べてます。サラダバー。ダメです。入れません。定員オーバーです。行くとこ行くとこ現れるね。ダメですよ。邪魔するから。ダメ。敷居が高いんです、こっちは。